ある程度頭の中に海外渡航のイメージが出来上がってくると思います。こんにちは。人生に楽しい旅を住明です。今回はタイにノービザ入国できるかかる費用はいくらという話をさせていただきます。タイへのノービザ入国、だんだん話題になってきてますよね。ノービザってことはすんなり行けるんだろうか、どれくらいの料金がかかるんだろうか、そういったこと気になりません？やはりノービザといえどもコロナのことがあるので、いろいろと用意しなければいけないものがあります。ただ今回の動画を参考にしていただければ、10ある難易度が4とか3ぐらいまで下がると思います。ネックとなっているのは5つ。まず1つ目が入国許可証が必要となること。そして2つ目がフライトチケットの予約。3つ目が2週間の隔離が必要になりますので、その隔離するためのホテルの予約。4つ目がコロナ保険。5つ目が陰性証明書と健康証明書。こちらの5つがネックになってくると思います。これらの手続きどうやってできるのでしょうか？これらのことは今後解禁されていくであろう他の国でも多少の違いはあれど、ある程度近い入国システムになってくる可能性も高いので、今後他国に海外旅行に行ったりビジネスで行ったり、そういった時の参考にしていただけると思います。今回のこの5つのネックの部分に関して、まず1つ目、入国許可証に関してはサイトをご案内します。そして2つ目、フライトチケットに関しては前回の動画で格安航空券、そちらの情報をお伝えしてますので、ぜひ参考にしてみてください。そして3つ目、隔離するためのホテルの予約、4つ目のコロナ保険、この2つに関してはサイトを紹介するとともに、どんな手続きになっているか見ていこうと思います。5つ目の陰性証明書と健康証明書に関して、こちらはクリニックに直接電話をしてみました。その情報をお伝えしたいと思います。この動画を見た後では、2021年の海外旅行や海外渡航に関して、そんな感じでいけるんだというふうに、ある程度頭の中に海外渡航のイメージが出来上がってくると思います。ぜひ最後まで見てみてください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか最新情報をいろいろお伝えしています。これからも役立つような情報いろいろお伝えしていこうと思いますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それでは見ていきましょう。はい、それでは入国許可証を見ていこうと思います。こちらがサイトになります。サイトを開くとですね、タイ語ですか日本語ですかっていうようなそういったウィンドウが開くことあるんですが、その時は日本語と選択してください。そうするとこのように日本語表示になります。で、右側ですね、タイ以外の国民向けというところをチェックします。そして英語をチェック。いろいろ書いてあるんですが、ずっと下の方に行って、こちらにチェックをして NEXT を押します。こちらで入国許可証の申請をしていきます。まずこの Place of Origin のところ、こちら日本人なので日本というところを選んでいきます。で、こちらがどちらの大使館で申請しますかというところになるので、こちらは東京か大阪か福岡、それぞれお選びください。こちらでビザタイプを選ぶことができます。で、こちらにですね、一番下に行くとメディアムタームビジターというのがあるんですね。で、ビザエクゼンプションと書いてます。これどういう意味かと言いますと、左側が中期訪問者、短期、中期、長期の中期ですね。中期訪問者という意味で、右側がビザ免除。中期訪問者ビザ免除というところをこちらをクリックします。これで申請できるということは、このレジスターというところにて申請をしていくわけなんですが、ここで見る限りはもうノービザが認められているんじゃないかというようなところになってくるんですね。ただまだ日本の大使館で正式にノービザになりましたということが発表されたわけではありませんので、そこのところはまだ申請できるかどうかというところが定かではありませんので、申請される場合は一度大使館にお問い合わせをしていただくか、もしくはもうそろそろ発表があると思うので、発表があるまで待ってから申請することをお勧めします。このような形で入国許可証を申請していくことができます。はい、次はタイについてすぐに2週間隔離が必要になるんですが、その隔離をするためのホテルの予約ができるページになります。こちらのホテルのこと、またコロナ保険に関して関場さんから情報提供いただきました。ありがとうございます。この情報があるおかげで今後助かる方結構いらっしゃるんじゃないかなと思います。まずこの隔離するためのホテル ASQ と呼ばれるんですが、
現在130以上あるようです。で、この ASQ の値段なんですが、すべてパッケージ制になっていて、隔離している15泊16日分の宿泊代、そして食事代と、その間の PCR 検査代が全てが込みになっているパッケージ料金になっているということです。ちなみにこの PCR 検査に関してなんですが、現在は隔離期間中、検査が3回あるようです。まずは到着してから1回目、そして9日から10日目の間で2回目、そして13日目から14日目までの間で3回目、こちらの3回があるようです。これなんで3回あるかと言いますと、今後隔離期間、これを短縮する計画があるということなんですね。もちろんまだ正式には決まってないんですが、隔離期間を今までの2週間より10日間に短縮しても問題がないかどうかを見極めるために、今はコロナの検査が3回あるということです。それではどのようなホテルがあるのか見ていきましょう。こんな感じでですね、49,500バーツとか48,000バーツとか34,400バーツとかいろいろあります。これ全部タイバーツなんですが、タイバーツをおおよそ 3.5 倍すると日本円になるので、例えば3万バーツの場合 3.5 倍すると10万5,000円、それぐらいになるという計算です。4万バーツの場合は14万円ぐらいという感じですかね。それで食事がついて2週間分の宿泊費と、あとは PCR 検査代が全て込みということでございます。で、こんないろいろあるんですけど、せっかくなので高そうなところを見てみましょうか。こちら見てみます。はい。こちらは 64,800 タイバーツのホテルになります。こんな感じですね。クリックしたら出てきますね。クリックしたらどんな感じか中が見れます。ジムまであるんですね。すごいですね。こんな感じの食事が出るみたいです。ASQ なので隔離期間中の食事になると思うんですが、こういった食事が出るみたいですね。これ和食ですよね。和食が出るんですね。味噌汁まであるという、すごいな。めっちゃなんか日本人向けみたいな、よく見たらキムチもある。日本人と韓国人向けの食事ですね。面白いですね。はい、こちらはヨーロッパ、アメリカ風という感じですかね。はい、そういうのを見ることができます。何気にジムもあって食事も美味しそうで楽しそうだなと思っちゃいましたけど、結構高いところが多いんですけど、実はある程度安いところがありまして、それがこちらになります。こちらのページですね、チーペストタイランド ASQ ホテルズと書いてありますが、こちらで確認することができます。これらのリンクすべて概要欄に今回貼り付けておきますので、こちらがシーズンズサイアムホテルですね。こちらがスタンダードルームだと 26,500 タイバーツになってます。次はプリンスタウンバンコクホテル。こちらも一番安いのがスーペリアルームで 27,000 バーツ。その次はロイヤルラタナコシンホテル、安いルームで 28,000 タイバーツという感じであります。こんな感じでホテルがありますので、こちらのサイトから予約することもできるし、直接ホテルに問い合わせをして E メールなどを送ってそれを予約することもできると思いますので、その予約証明があれば2週間隔離するためのホテルの予約はありますよということで申請をすることができますので、よければ今回のこの情報を参考にしていただければと思います。次は海外旅行保険、コロナ保険に関してなんですが、こちらの保険会社がタイ政府が推奨しているタイに入国する外国人用のコロナ保険ということです。こちらがすごく格安な保険会社になりまして、ちょっと見てみましょうか。コロナウイルス用保険を買いますというところ、こちらクリックします。そしたらこういったページが出てきました。こちらをクリックすると保険内容が出てきます。コロナウイルス用保険ということで320万タイバーツある保険額になります。で、この320万タイバーツって日本円でいくらぐらいになるかというと、3.5 をかけると1120万円の保険額ということなんですね。じゃあこれをですね、ちょっと多めに110ぐらいで割って、米ドルでいくらぐらいの保険額なのか見てみると、110で割ったとしても10万1800アメリカドルなので、10万アメリカドル以上のコロナ保険が必要とされているので、その要件はこの保険で満たしているということになるかと思います。ではこちらでですね、Buy Now を押します。そうするとこちらであなたの国ということなのでジャパンを選んで、
Select your status トゥーリストビザですね。で、Date of Arrival、いつ到着しますかということで、例えば1月の14日にして、何日間滞在しますかということで30日間にしてみます。そうするとですね、値段が出てきました。2560タイバーツということでございます。こちら計算するとですね、8960円。30日間の保険で8960円ぐらいで結構安いですよね。で、例えば60日間の滞在でやってみます。60日間の場合は4480タイバーツです。4480×3.5 で15,680円という感じになります。で、これで NEXT を押していって個人情報を入力していくと、このコロナ保険の契約をすることができます。こちらの保険対象はコロナのみですので、そちらはお気をつけください。それでは次、陰性証明書と健康証明書の取得に関してお話ししていきます。こちらはクリニックフォアというクリニックに電話をしてみました。するとかかる料金は PCR 検査と、あとは英文証明書の発行、そして健康証明のための費用、この3つで55,000円が必要ということでございました。ちょっと高いなって思ったんですが、クリニックによってはもっと安い料金でやっているところもあると思いますので、そういったところを探してみるのもいいかと思います。もしここのクリニック安かったよとか、ここの病院安かったよとか、そういった情報がありましたら、ぜひコメント欄で教えていただければありがたいです。それでは全体の料金をまとめていきます。まず入国許可証に関しては、こちらは今回ノービザになりますので、ビザ代が必要ありませんので無料で申請ができます。そしてフライトチケットが格安の ZIP エアーを使った場合5万円くらい、隔離するためのホテル、こちらが安いホテルを利用した場合が9万円くらい、コロナ保険が1万6000円くらい、陰性証明書と健康証明書の取得、こちらが5万5000円。これら全てを合わせると約21万円くらいになると思います。ただ、陰性証明書と健康証明書に関してはもっと安くできる可能性があるので、そういったクリニックや病院を見つければもうちょっと安い値段で渡航できるんじゃないかなとも思います。今回のこのノービザ渡航に関しては、まだ日本のタイ大使館では正式に発表されていない状態です。もうそろそろ発表があるかとは思うんですが、そこの点お気をつけいただければと思います。また、これらの情報はもちろん参考にしていただきたいんですが、状況が流動的なところもありますので、例えばコロナ保険ですとかフライトチケットの予約、こういったものは契約してお金を払う前に一度タイ大使館に連絡をして確認を取ってからお金の支払いなどをした方が安全だと思いますので、できればそういった方法をお勧めします。こちらでも新しい情報が入り次第、随時またお伝えさせていただきます。いつもいいねとコメントありがとうございます。これからも YouTube 頑張って配信していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。